新学期が始まりました。子供たちにとってもワクワクしつつ緊張する時間ですが、親にとっても同じくらい大切な時期です。子供が学校に行くと、親はいつも心配になります。友達関係はうまくいくだろう。勉強についていけるだろうか。もしかして寂しい思いをしていないだろうか。親の心はいつも心配が先立ちます。しかし、親が全てを解決してあげることはできません。その代わりに、親が子供に与えられる最大の贈り物があります。それは、まさに信仰の習慣です。子供が神様を求める方法を学べば、どこにいても道に迷うことはありません。ですから、不安の代わりにこのようにしてみてください。朝、子供を学校に送り出す前に、短くてもいいので祈ってあげてください。神様、今日も私たちの子供と共にいてください。その祈りが子供にとって最も心強い支えとなります。